も行こうか。シグナルエンドノイズです。今回はかなりでかいテーマやね。火星移住。今日の目的は火星移住がいつ現実になるのかを夢ではなく段階と技術で見ていくことです。つまり、行けると暮らせるは別やでという話やね。そうなんです。リスナーのあなたも最近SNS とかで民間企業が数年以内に火星に行くぞみたいなニュースよく見るんじゃないでしょうか。見るね。なんか CG で作られた巨大なドーム都市とかね。そうそう。ああいうの見るとなんか明日にも引っ越せそうな気がしてくるんですけど。まあ気持ちはわかるんやけどね。今回の分析では NASA の計画とか実際のデータからその夢と現実のギャップをしっかり埋めていこうと思うよ。じゃあまず大前提としていきなり火星には行かないっていう結論からですね。せやね。いきなり街を作るんやなくてちゃんと段階で考えんとあかんのよ。段階っていうのは、具体的にどういうことですか？人間が火星を往復するんよ。往復してすぐ住むわけじゃないんですね。そうそう。往復の次に短期の基地を作ってその先にやっと半自立の拠点って感じやね。それぞれのフェーズで求められる難しさが全く違うんよ。なるほど。つまり最初の有人火星ミッションと一般市民が暮らす移住は絶対同じ時期には来ないってことですね。まさにそれ。だから NASA の現実的な道筋はまずは月で練習してから火星へ向かうっていう流れなんよ。ああ、それがアーテミス計画ですね。でもなんか月って寄り道っぽくないですか？いやいや、寄り道どころかこれが絶対に外せない土台なんよ。土台ですか？月面とかその周りの軌道で長期滞在とか補給、着陸、通信、基地の運用を全部試すんよ。地球から離れて暮らす練習ですね。そう、月をテストグラウンドにするんよ。なるほどな。なんか補助輪なしでいきなりツール・ド・フランスに出るようなもんで、だから月のアーテミス計画が絶対に必要なんやねってことですね。例えやね。月で数年凍れないか試さんと火星の長期ミッションにはよういかんのよ。いや、その月での練習がうまくいったとして有人火星着陸っていつ頃になるんですか？今の議論の中心は2030年代後半から2040年代が現実的なラインやね。2030年代後半。でもなんか NASA の資料で2039年っていう数字を見た気がするんですが、あれ確定じゃないんですか？2039年の往復ミッションの図ね。あれはあくまで例示なんよ。例示なんですか？行くぞって決まってるわけじゃなくて。そうそう。NASA は2030年代以降のミッションを見据えてはいるんやけど、日程が確定してるわけじゃないんよ。なるほど。じゃあ予定は未定なんですね。せやね。で、ここからが一番強調したい結論なんやけど。はい、なんでしょう。火星移住の本当の壁って実はロケットよりもクラス技術なんよ。クラス技術。ロケットさえあれば行けるんじゃないんですか？行くだけならね。でも往復で10億マイルも離れてて、空気が 96% 二酸化炭素で、気温の寒暖差も激しいところで生きなあかんのよ。うわ、過酷ですね。しかも酸素とか水、食料、電力、住居、医療、あと修理も全部自分たちで維持せなあかん。トラブルが起きても地球からすぐ助けには行けないですもんね。そうなんよ。例えば火星って数ヶ月続く砂嵐があるから太陽光発電だけじゃ全然無理なんよね。太陽の光が遮断されちゃうからか。じゃあどうするんですか？だから核分裂発電みたいな絶対に天候に左右されない信頼できる電力が必要になるんよ。なるほど。なんか Amazon の翌日配送が届かないどころか SOS の通信すら遅れるわけですよね。これキャンプ気分やなくて極限の無人島サバイバルなんやろうって気がしてきました。まさにその極限の無人島サバイバルなんよ。でもそんな無人島に地球から全部持っていくわけにはいかないですよね。せやね。だから現地資源利用、いわゆる ISRU が移住の鍵になるんよ。現地のものを使うってことですね。地球から全部運ぶとコストもリスクも天文学的になりすぎるからね。具体的にはどういう実験が進んでるんですか？有名なのは NASA のモクシーっていう装置やね。これが火星の大気、つまり二酸化炭素から酸素を作る実験に成功したんよ。毒から純粋な酸素を作れたんですか？すごいじゃないですか。純度 98% やからね。ただこれはあくまで小さな実験サイズなんよ。基地全体を賄うには足りないってことですか？全然足りへん。基地用にはこれの100倍の規模のシステムがいるし、何より帰りのロケットの燃料用に33トンから50トンもの酸素が必要になるんよ。50トン。目視で酸素が作れたのはすごいけど、例えるならライターで火がついたレベルの話で、都市の発電所を作るにはまだまだ遠いってことか。そうそう、その通りなんよ。そしてね、機械だけじゃなくて人間そのものも大きな課題なんよね。人間そのものですか？
メンタルとか。放射線とか低重力もそうやけど、やっぱり隔離された閉鎖環境とか通信遅延が心身に与える影響ってテクノロジーじゃ解決できひんのよ。確かに発狂しちゃったら終わりですもんね。だから NASA はチャペアっていうミッションで 3D プリントした施設に4人のクルーを378日間閉じ込めて模擬火星生活をやってもらってるんよ。378日。通信遅延とかもリアルにやってるんですか？もちろん今ちょうど孤立とか資源制限にどう対応するか調べてるんよ。うわ、それはきついですね。通信が途絶えるブラックアウト期間も想定してテストしてるからね。そう考えると、スペース X のスターシップみたいにでかいロケットができれば万事解決ってわけじゃないんですね。そういうこと。スターシップみたいな大量輸送は移住の必要条件ではあるんやけど、それだけで移住が完成するわけやないんよ。あくまで運ぶだけのトラックですもんね。火星で社会システムを維持する仕組みは全く別の問題として必要になるんよ。具体的に言うと酸素工場とか水循環とかですか？そうそう。いくらスターシップで人と貨物を大量に運べても食料生産とか電力、医療、あと放線路なんかもそっくりそのまま残るからね。なるほど。火星移住はもうすぐだっていう見方はちょっと一時的な探査ミッションと定住社会を作ることを混同しちゃってるわけですね。せやね。ロケットが完成すれば解決っていうのは火星で暮らすための生活インフラを軽く見すぎてるんよ。確かに。じゃあ未来予測としてはどうなんでしょうか？断言はできんひんね。2030年代とか2040年代、あるいは今世紀後半になるかは技術とか予算、政策、あと安全性が全部揃うかどうかに左右されるからね。いやー、深いですね。ここでリスナーのあなたにちょっと考えてみてほしいんですが、もし自分がシャペアみたいな火星の隔離環境に入ったとして、水や食料が足りないことより地球とリアルタイムで会話できないあの通信遅延に果たして耐えられるでしょうか？20分とか待たなあかんからね。あれはほんまに孤独やと思うよ。想像するだけで怖いですね。火星移住は完全な SF ではない。でもすぐ引っ越せる話でもありません。まずは探査、次に短期滞在、その先に基地。移住はさらに後やね。大事なのは火星に行けるかではなく、火星で地球なしに暮らせるかです。ロケットの話に見えて実は社会を作れるかの話なんやな。ということで今回はここまで。シグナル&ノイズでした。